てください。365日の紙飛行機。朝の空を見上げて、今日という一日が笑顔でいられるようにそっとお願いした。時には雨も降って涙も溢れるけど、思い通りにならない日は明日頑張ろう。ずっと見てる夢は私がもう一人いて、やりたいこと好きなように自由にできる夢。人生は紙飛行機、願い乗せて飛んでゆくよ。風の中を力の限りただ進むだけ。その距離を競うよりどう飛んだか、どこを飛んだのか、それが一番大切なんだ。さあ心のままに365日。人生は紙飛行機、願い乗せて飛んでゆくよ。風の中を力の限りただ進むだけ。その距離を競うよりどう飛んだか、どこを飛んだのか、それが一番大切なんだ。さあ心のままに365日。飛んでゆけ、飛んでみよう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 。ありがとうございます。